森法務大臣が東日本大震災当時、検察官が最初に逃げたと答弁した問題で、国会が空転しています。検察官は福島県いわき市から国民が市民が避難していない中で最初に逃げたわけです。その時に9日の参議院予算委員会で森大臣はさらに、検察官が身柄拘束している十数人を理由なく釈放して逃げたと答弁していました。森大臣は昨日、個人的な見解だったとして発言を撤回しましたが、野党側は反発しています。私自身が被災地の議員ということで強い思い入れを持って今回答弁をしてしまった。組織を自ら貶めるような発言を法務大臣になっても言い続けてたとすれば、それはやめてもらうしかないんじゃないですか。野党は今朝、政府が納得できる見解を示さない限り国会の審議に応じない方針を決めました。与野党の国対委員長は断続的に協議していますが、国会の審議はストップしています。